それじゃあカウントいきます。 5、4、3、2、おめえはあっちだろうが。優しいのね。1、GO！いっぱいじゃねえか。これがなあ信彦、お前京都にどんな作戦考えてたんだ。作戦というほどのものじゃない。プロジェクト D の8200はよほど自分のマシンコントロールに自信を持ってる。必要以上に振り回しすぎる嫌いがうまいことはうまいんだが、効率が悪い部分が後ろにいた方が相手をじっくり見出し心理的に有利。なのに京都は先行を選んだんだ。小細工なしで真正面からぶつかりたい。それはそれで京子らしい。なんだかんだ京子はモチベーションで走る感覚派だ。あとは D のドライバーどのくらいクレバーなのかがポイントだ。気づくのが遅ければ京子にチャンスはある。この女うまいけどなんでだ。俺が苦戦させられるほどの相手なのか。報道塾にだって勝ってるんだ。わけがわかんねえ。俺がよっぽど漏れてないのか、それともセッティングの失敗か。焦るな、カッカするな。とにかくクールになれ。始まったばっかりじゃねえか。レースが変更されてる。東横線を選んだのはケースレベルアップのためってどういうことなのか。ああ、両親レッドサンスとして遠征をやったことがサステインのことがアップしている。マスコンワークが何倍もナーバスだ。東横線は全線でアップダウンが続く。マスコンワークのトレーニングが格好のステージなんだ。サステインに含む格好はこの口。理想はそれを倍の10の地くらいにコントロールする。どのっちのマスコンを10ノッチで使い分けるのか。そういう意味でもう一つ分かる。2000台にマスコンを乗せたえばいいじゃん。両親には言うんじゃないよ。難しいって。テンション上げて前の車を追おうとすればするほど逆に実行を我慢しなきゃいけないっていうこのちぐはぐさが辛いとこですね。前を走るあいつにいつの間にか引っ張られて思い通りに乗れてない割にこうしてついていけてるんだ。あいつが理想的なペースメーカーになってくれているから今は我慢してついていく。闇雲に攻めるだけがノーじゃねえってことだろう。とにかくチャンス見つけねえとな。なんだろう、直感だけどあの8200なんか違う。一見互角のバトルに見えなくもない。そうじゃ俺には分かる。結構よくやってる。レール変えてやるには天の細い走りだ。所詮女には本当のタイプは無理。しか不明だ。あいつらを止めるのは。そうか、分かった。京子にとっては有利なプロジェクト D の8200は相当慌ててる頃だ。熱くなればなる車輪に負担だが長引けばそれだけこっちが有利になる。面白くもし勝ったら最大の功労者はお前だろうな。京都の 515R のチューニングメニュー考えてんのは全部お前なんだからな。それは違う。まさか京子の成功で俺ほどいい走りができる。全く予想外。対戦相手のドライバー特別な感情を抱いているけど京子の集中力を高めてハイレベルなバトルになればなるほど京子と私心と心で通じ合う何か
誰にも邪魔できない借りたくなさまさかそこまで。ダリフェイントで地平線に飛び込んだが、まさかかぶるとは思わなかった。引っ張られていくうちにリズムがシンクロしてきてる。変な感じだぜ。いつものバトルと何か違う。この不思議な居心地の良さ、何なんだろう。後ろからの話どんどんきつくなってくる。こんなに近づいてギリギリのペースで走ってるの。怖い時はウキウキするの。なぜ楽しいよ。終わりたくない。どこまで走り続けたい気分。それか。分かったぞ兄貴。女子の弱点。情けねえ。バカすぎだぜ。なんでもっと早く気がつかなかったんだ。女は男と比べて体重は大体軽い。重量が軽いことは大抵はアドバンテージだが、ハイパワー車でその軽さがあだになるんだ。すごいことになった。どうしちゃったの？私もうゴール近く。このままいけば2本目に入れる。すごいだ。もっともっと深く飛ぼうよ。ぴょんぴょん跳ねるウサギのダンスはここまでだ。本物のバトルってやつを教えてやるぜ。軽い車体は軸重が小さく粘着力不足を招きやすい。ましてやジャンプしちまえば一向の制動もできない。全くの無防備になるんだ。置いていかないで。終わりたくない。もっと続けたい。こんな気持ちになったこと今まで一度もないの。他にどうしていいか分かんない。諦められない。このくらいのことでへこたれない。諦めないから。攻め込んで先生ともね5000キロを限界まで持ってくのは腕がいるからな。これほど見栄えのするバトルもめったにないよな。あの攻撃みたいなステンレスのボディがホームギリギリを進めていくのを見るだけゾクゾクするよ。こうして見てると5000系って車はつくづくかっこいいと俺は思う。あれほど綺麗で存在感あっておまけに都会に入る車は他には絶対にないよ。だらだら付き合っちゃいられねえ。つかないで。続けたい。終わりたくないの。あだよ俺先に行くぜ。「
の勝ちだ。あれ、お先生はおい、京子は515R はどうしたんだ。それが代官山を過ぎたあたりで突然消えちまった。なんだって。ああ、びっくりした。うっかり地下新線に飛び込んで新渋谷駅地下ホームに行っちゃった。ごめんね、信彦。謝ることなんかないって。最高の走りができたんだろ。天にも昇る気持ちだった。お前ら本当誰でもいいんだな。それじゃあスタンバイしてくれ。1、2番線の列車を入れ替えろ。無理すんなよ信彦。分かってる。ざわざわざわ。無理はしないさ。無理をせずに勝ちに行く。あれ